何を企んでやがる。油断すんだよトランクス。はい父さん。僕たちのものだ。父さんどうすれば。カナナ倒せ。使えるわね。サイヤ人だからね姉さん。最強の人工生命体だけどツフル人のやつら僕たちの強さを恐れた。その体を返してもらうぞ。二人が引きつけている間に大丈夫ですか。くそー、なめたまねを。俺は全王を倒す者ハーツ。バカだ、できるわけがない。最高だろ。何が自由だ。矛盾してるぞ。だって強いんだもの。まだ遊べるわよ。そんなめやがって。ザマス一緒に来い。俺たちと夢を見よう。ザマス、なぜあいつが。君が思う宇宙最強の男は第11宇宙のジレンか。一体何してやるカカロット。最強の人間か。会ってみようじゃないか。いつでもいいぞ。トランクス第11宇宙だ。はい、奴らだいぶ暴れたみたいです。父さん今の光は一体。試練を試してみろ。任せて。奴は俺の獲物だ。ここはもう十分だ。汚れた手で神に触れるな。邪魔だ。とどめだ。孫悟空。ではあとはどうぞご自由に。神だというのか。
何？ライヌス。そうさ、俺たちで。切り刻め。ジョーさんがまた進化した。強いじゃないか。来いよ。お前は第三宇宙へ行け。カンバーを支援しろ。いいわ。君の心を読んだ。俺が引き出してやろう。面白い。やってやろうじゃねえか。負けねえぞ。カヨシス様。第11宇宙のエネルギーはもう十分だ。ジルン。さあ、いよいよ君の出番だ。